でも俺これ絶対無理だなと思ったのね、エンボマでかくて速くてどうしようもねえだろうね。だから日本人じゃ止められないでしょっていう、もう俺とこうイチャイチャしながらなんか栄えてるみたいな感じで効果的であるかどうかっていうのはよくわからないけど退した時にもううふーってもう。いくらその同世代でどういうお話なんですか。同世代で会うっていうと、まあこの代表のことだとか、まあオフとが来た時に会ったりだとか、うん、まあ、そういうタイミングなのであまりは会えないよね。会えないですね、うん、もうやっぱり仕事が全部違ってくるので、うん、じゃあオフトジャパンでこうじゃあ年1回集まろうかっていうのもあったんですけど、現役まだ1名いるので現役まあ引退してってなってからこうまあ年1回とかそういうの集まってもいいかなっていうのは僕は思ってるんですけども、小学校の時から憧れて見てる選手はオランダ代表のクライフが大好きで、でプレーヤーとしてオランダの空飛ぶ宇宙人っていう、まあ、タイトルがつくようなブラジル戦で左からこうクロスが入ってきたのをジャンピングボレーでスライディングの形で点を取ったのだとか、監督になってバルス、アヤックスからバルサ行ったんでね、バルセロナか、バルセロナ行った時にあのやっぱりすごくこうトータルフットボールのパスサッカーを自分が経験したものを今度は監督としてこう違う地でスペインでいろんな選手を集めて表現していくっていうところのプレイヤーとしても監督としてもすごいなっていうのがね、あの憧れの選手であり監督でありますね。ルーさんにとってかっこいいとは？ベリーディフィカルトなクエスチョンなんだけど、ワンワードでスピークするとノーギブアップってことかな。中身がないって？髪の毛はあるよ、ウルトラ育毛剤チャップアップ。いや僕もやっぱりあの74年の西ドイツ大会ワールドカップの、やっぱそこが初めてワールドカップ見たで、小学生の時に、そうだね、やっぱそこで衝撃を受けたのがやっぱゲルト・ミューラーっていうセンターフォワードと、うん、まあ、ベッケンバウアーですよ。やっぱオランダ の, その当然クライフもすごかったし、ニエスケンスがいたりとか、うん、もう素晴らしい選手いっぱいいたん、ポーランドのラトとかね、うん、だからそういうのがみんな僕の中で初めて見たから全てがすごいなと思ったけども、やっぱ優勝国の決勝点取ったゲルト・ミューラーのあのちょっとマイナス気味になってね、うん、ゴロのボールで入れたっていうのと、うん、あとベッケンバワーのそのかなんていうの、あの姿勢の良さ、うんうん、5番つけてね、だから僕5番にこだわった部分あるんですよ、うん、あもうベッケンバワーに憧れて、本当はその13番とか10番とかだったんですと子供の頃は。でもこう年を取ってキャリーを積んできて日産自動車入ったぐらいからボランチとかセンターバックの方に来たので、もう5番つけたいなっていうのがあったんです。現役時代にライバル意識持っていた選手、うん、ライバルはね、僕の中では同世代のやつ、うん、同じ年の選手たち、もう39年生まれ、まあ、40年代かもしれないけども、その同じ世代のやつの中でこうアンダーからずっとやってきて、やっぱり負けたくない同じ年のやつに、うん、それはすごくありましたね。僕はライバルっていうのがちょっとなくて、この人とプレーしたいっていう選手がいて、で、若い頃僕フォワードやってたので木村和司さんとラモさんで、僕はドリブルが下手だし、フォワードとしてどうやって生きていくかっていうところで、もう動き出しのタイミングと背後を取るタイミングでファーストタッチでゴールを決めるってこれだけでこだわってて、で、まあ、そういう中で日本のパサーっていうと木村和司さんと、で自分を生かしてくれるんじゃないかっていうラモスさんなんですね、日本リーグ時代から、うん、で僕はやっぱりパスを受けてみたいっていうところで、森さんの時にあのもちろんメインで木村和司さんとかがゲームメーカーやられた時に一度呼んでいただいて、でフォワードで呼んでいただいたので、その時にやっぱりパスを練習から受け入れて、めちゃくちゃもういいボールがやっぱり入ってくるんで、すごくあの心地よくて、
でやっぱりでオフトの時にやっぱり、ラモさんと一緒にやることで自分をやっぱり変えてもらいたかったんですね。なんかこうどういうふうに自分を引き出してもらえるかなっていうのがすごく興味があって、どっちかというとライバルっていうよりも共存してやりたいっていうのと、でやっぱ昔から思ってたのは絶対ピッチに立たないと経験できないことなんで、スタメンには絶対なりたいと思うんですね。ベンチにいたらダメなんですよ、うん、そこに出るためにまあみんながライバルになるかもしれないですけど、まあ、共存するためにやっぱりピッチで出て自分がどう変わるかっていうのが興味ありました。すごくラモスさんとも実際に一緒にやってみてどうなんですか。やっぱりラモスさんのを見ることでどう関わっていくかっていうところで、やっぱりラモスさんの動きってその具体的に言うとドーハの時の韓国戦でマンツーマンになって、日本のゲームメーカーラモスさんと韓国のゲームメーカーがマッチアップしたのを90分間見てきて、自分が動くこうバランスを取りながら動くっていうところを実際にこう目の当たりにして同じピッチでやってる時にすごく心地よくて、意図的にやっぱりこうちゃんと根拠のある動きをしてくれるんですね。でわざと開けてくれたりだとか、韓国戦って勝たなきゃいけなかったのでやっぱり哲也、井原がセンターバックとして持ち上がっていくシーンってたくさんあったと思うんですけど、そこの道を作ったりだとか、そういうことはすごくやってたよね。ピッチをしっかりこう俯瞰的に見て自分がどういうことをやるのかっていうのを逆にこう教わったというか、でまあ共存して一緒にやることでそういうのを学びましたし、すごく心地よかったです。はい。オフの時のラモスさんってどうなんですか。オフの時はラーメン食べてっかな。餃子とか好きで、ああそう、中華が結構好き、でもそんなたくさん量食べられない人で、うんうん、だからちょっとこうシュハスコでちょっと肉食べに行った、うん、ブラジル料理をね食べに行ってちょっと踊ったりとか、うんうん、なんかもう陽気な方ですよね、うんうん、まあ、やっぱオンオフをしっかりと使い分けられる人ですよね。この人すごいなとか、かなわないなとか。衝撃を受けたのはマラドーナです。ヌーさんにとってかっこいいとは。ベリーディフィカルトなクエスチョンなんだけど、ワンワードでスピークするとノーギブアップってことかな。中身がないって。髪の毛はあるよ、ウルトラ育毛剤キャップアップ。5分だけ出たかな、ナポリが来た時にカレッカ、マラドーナ、アレモン、あの辺が来た時に デナポリとかね、うん、あの時に国立競技場でうわ試合出て、この試合出てと思ってキリンカップかなんかだと思う、うん、でケンゾさんに見えるようにバンバンアップしてうわ残りはあと15分しかないよみたいな感じでちょこっとだけ出してもらう。その時に退位した時にもううふーってもういやもうすごかったですね。もうオーラがすごいっていうか、もう速いし、うん、胸板の厚さとか足の太さでもうどぎも抜かれたし、初めて生で見た時、いやまあそれはあの凄さは忘れられないですよね。たとえ5分あったかなぐらいしかない、1回だけ退位した時にもう何にもできなかったです、うん、あとね、あの鹿島でだったかな、ジーコと退位した時に同じような雰囲気だったですね、ジーコが、うん、いやもう間に入れないというか、うん、すごいやっぱり感動しましたよね。でもやっぱこういろんな人いました。でも俺これ絶対無理だなと思ったもん、エンボマガンバね、うん、彼で着いた時にこれワールドクラスってこれかみたいな、でかくて速くてどうしようもねえなもんね。そうだね。だから日本人じゃ止められないでしょっていう、うん、これはちょっとショック受けましたね。いや変なショックですよね。もう憧れのマラドーナとかもと違うショックをエンボマには受けましたね僕は。やっぱり例えばそのジーゴさんとかも、まあ、バリバリの時じゃないけども他の人たちもそうだけど、ある程度そのフィジカル勝負じゃないじゃないですか。向こうも頭使ってこっちも頭使ってで向こうの技術をどうするかって感じでやるのに、もうフィジカルので全然違うわけですよ。
どうしようもないところですよ、はっきり言って、まあ、そこにはもう本当にもうお手上げっていうのは、僕は円盤がついた時にはもうちょっとこれはみたいな。ちょうど J リーグ、僕ら JFL で2年やって、うん、で J リーグ上がって、だから J リーグが発足して3年目とかの時にやっぱりすごいスター選手が来てたんだよね、うん、J リーグね。で、まあ、実際に僕らも、ブラジル代表のドゥンガがいたりだとか、キャプテンので、ファネンブルクっていう、オランダの、ヨーロッパ選手権優勝している選手、あとスキラッチ、イタリアと、ワールドカップ得点王とか行って、でやっぱりそのやっぱりドゥンガなんかは練習から本当にこう絶対抜かないっていうか、もうリアリティのあるトレーニングやりますし、若い選手って多かったですね、まだこうJリーグやられたてで、高校の選手が結構いた、高原とかそういう選手もいて、海外だとクラブ上がりなんで、ある程度クラブのことをノウハウだとかプロフェッショナルになる、なっていくための準備をしながら上がってきて、でそのプロと契約してやっていくんですけど、日本の場合まだ高校サッカー界があるんで、そういう子たちがポコッと J リーグで入ってきて、うわ上がってきたぞみたいな感じでやると、頭ポコンとやられて何やってんだお前、調子乗っかってんじゃない、天狗になってんじゃねえぞみたいなところは結構やってて、足速くないですけど、やっぱりそのポジショニングだとか止めて蹴ること、ワンタッチプレーだとか、もう全てにとにかくしっかりポジション取りながら的確にやって、ミスほぼミスがないっていうね、そこのやっぱりプロフェッショナルだし、やっぱりいる時にアメリカのワールドカップで、ブラジルのキャプテンとして優勝してますしね、だからまあそういう選手たちが、まあ、南米の選手がいてヨーロッパの選手がいて、まあ、それもコーディネートしたのはオフトがうちのジュビロの監督やってたので、彼がやっぱりその素晴らしい自分が認めた選手をジュビロに入れることで、その日常をやっぱり過ごさせることで、若い選手や日本の選手をこう育てていくっていうのが、さっきの話とは違って日本代表としてやることで、クラブとしてやることとしては、オフトはちゃんとそこのマネジメント、いい選手をしっかり確保して日常をしっかり伝えていくっていうところでは、やっぱりその後にやっぱりナナミだとか彼らが日本人だけでJリーグを制覇してアジアも制しましたんで、そういうところをやっぱりねちゃんとこう組み立てながら短期的だけじゃなくて中長期的にね考えながら、しっかりこうチームクラブをマネジメントしていくっていうところでは、まあそういう現場も僕ら選手から学んだし、まあこういう立ち位置っていうか、まあクラブを会社を経営している上でね、まあオフトからいろいろ学ぶことも多かったかなと思いますね。ちょっと変わってるなこの選手ってやってました。変わってるなっていう選手はパナソニックにさ、佐々木ってさ、ああ大阪のドリブラーね、うん、ベルディにも最後あ、そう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 、うん、ドリブラー すっごい小さいんですけど、すっごいテクニシャンいて、で小学校の時から僕知ってて、はい、まあ成功はさ、ね、うん、あんまりしなかったんですけど、まあ、日本リーグ時代結構面白い選手かなと思ったんですけど、もうボール離さないですよ、ずっともうなんか練りまくるというか取られないですよね、取られない、ボールくっついてるなし、久保選手とかはこうなんですか、局面変えるドリブルで運んだりとか、そういう感じではないですね、なんかもう自分が楽しんでもうボールとこうイチャイチャしながらなんか栄えてるみたいな感じで効果的であるかどうかっていうのはよくわからないけどでも見た目的にはおーっていうのが、そういう同級生が一人佐々木っていうのがいたんですけど、一番見せる選手だなみたいな、いやもうラモスカズでしょ、ラモスカズ、木村和志、この3人はもうとんでもないですよね、やっぱカズさんと日産自動車の時にやっぱり僕は配球係で、やっぱりカズさんとかがこういいボール入れるとやっぱりふわーってなんかうわーっていう後ろから見てね、お客さんになっちゃうぐらい、うわーカズさんすげーみたいになるわけですよ。もうそれもやっぱりラモスさんも一緒で、やっぱり同じように
ベルディに入ってラモスさんに配球して僕がね、でそこでこういいタイミング出すと、うわこんなプレスかみたいな、もう見てて楽しいんですよね。だからいいボールを出せば出すほどそれを表現してくれるわけですよ。だから悪いボール入れるとそれなりのことはするんだけど、やっぱり大したことないですよね。だから自分の責任になるわけですよ、はい、カズさんも誰が見てももう本当に大スターですよね、うん、だからもう本当こう不良がやるのがサッカーだったみたいなのもあったし、この人たち絶対悲しましちゃいけないって言って、そこで契約を交渉、契約交渉するっていう、最初はうんうんでずっとうなずいて、1回目は何も反抗さないで帰るよって言われて、分かったもんね。オンって出されたらやっぱり金額すごいんで、おっしゃるってなるね。